皆さんおはこんばんにちハウプ主です。レイムです。マリサだぜ。今日も京都手未払いマインクラフトやっていくよ。今日こそは露天掘り終わるのよね。さすがに今日で終わるよ。今日終わらないはずないよな。終わらなかったらわかってるよな。この体朽ち果てようとも終わらせます。この後も交易所でシルクタッチガチャでしょ。進捗進むのいつになるんだか。亀も見つけなきゃだしな。ほらどんどん進めないと秋の祭りに遅れるぞ。それじゃあ、クロックアップ。ひとまずこの動画は任せてもいい？何かやるのか？フローチャートの中身ちゃんと調べて理解しようと思って。わかったよ。もう一回見直してもらってもいい？ありがとう。それじゃあ頼んだわよ。切っちゃったけど大丈夫か？何が？この後の実況二人で回せるのかなと思って。ほぼほぼ無言タイムなのに回せない理由ある？言われてみればそうだな。それじゃあ、無言タイム突入。
クロックオーバー。無言タイム終了だぜ。ただいま。お、ちょうど帰ってきたね。ウプ主確認があるのよ。何かわからないところあった？これ、ツルハシ必要？シルクタッチのツルハシが。サイトにはシルクタッチで回収するとしか書いてなかったわよ。ウプ主、裏で確認しておきます。それじゃあ今回はここまで。見てくれてありがとうございました。また次回で会おうぜ。それじゃあ、またね。ウプ主ちょっとこっち来い。はい。ナムアミダ仏。